デイちゃんごめん。間に合わない。デイちゃんごめん、今日ここでごめん。出そう。大変おばあちゃん、おばあちゃん大変。ほれ。いっぱい出ちゃった。ごめん、こんなに出ちゃった。あららららら。かけて。いや、どうしようこれ。食べれないよ。ごめん。いや、どうしようこれ。どうすればいい？拭けばいいの。これで拭いていい？洗うの。顔でちょっと拭く。大変おばあちゃん、おばあちゃん。だってもう大変だから。水のとこで洗いなさい。最初これで拭いてっていっぱいだから。自分ので拭きやだ、おかしい。やらせて。自分ので拭きなさい。どうしよう。あれ。